え、それ文学少女みたいなのかね。皆さんこんにちは、こんばんは。ラボガールズのしじょみさこと、はい、ラストクエスチョンの勇者ミスこと桃井美鈴です。よろしくお願いします。お願いします。ということで、はい、突然の2人なんですけども。そうだね、不安しかない2人組です。大丈夫、今日はお部屋の掃除じゃない。今回は、はい、なんとラボガール3姉妹初めての提供案件になります。お、すごい、提供案件。そうなんですよ、言ってみたいじゃん。そう、そんなん、ね、提供案件です。提供案件、言うだけ言っていいですか。提供案件です。すごいですね、うん、でも長年続けてきたからこそってところは。でもね、でもに、はい、台湾に行ったからなんじゃ。お、台湾は2回行ってるじゃないですか。そうなの、桃井とも一緒にね、もらって行かせてもらった、うん、今放送中のその大人旅の方で、うん、偶然一個イベントをやってて、うん、クリスマスマーケットっていうんだけど、なんか面白そうだなと思って普通に行って動画撮って、うんうん、まあ、それを放送したらですね、うん、それを見てくださったみこいさんからですね、ぜひ台湾のコスメをご紹介いただけませんかと。コスメ、そもそもピンコイって何やと、うん、そうですね、うん、私も今聞いただけたら、はい、ちょっとということで、じゃん、いろいろそのピンコイについて書かれているんですけども、うん、ピンコイというのは台湾初の、アジア最大級の海外通販サイト。台湾だけじゃなくって、もちろん日本もそうだし、うん、中国、香港、タイとか、うん、はい、で直接デザイナーさんから購入できるっていう素敵サイトなんです。めちゃくちゃいいですね。そのイベントでもかなりたくさんの雑貨もあったし、うん、文房具とか、あ、化粧品だけじゃない、そうそうそう、アクセサリーとかも、そうそうそう、すごいすごい、ファッション系でもすごい多くて、うん、でめちゃくちゃ楽しかったんですけど、でそんな中で、今回台湾のコスメを、楽しみですね。やっぱ我々も言うて、うん、女子ですから。女子ですよ、まあ、まあ普段化粧しない感じの馴染みか。え、ここするじゃん。私あのアイドルの時はするけど、普段結構スッピン多いんですよ。え、私今もうずっとこうパソコンしたの。動画編集で今日は可愛くなりたいなと思って、うん、ももよ呼びました。呼ばれました。今回紹介するメイクはこちらです。ででん、じゃん、はい、ということで今回はですね、レディートゥシャインっていう台湾のコスメブランドの化粧品になるんですけど、化粧品なんだって感じのパッケージだよね。ね、すごい可愛くて、なんか普通に手帳とか、そう、なんかちょっと分厚い鏡みたいな。あ、そうだね、なんかそういうイメージの方が強いですね。なんかデザインもあれだしね、なんかただの絵じゃない、デコボコしてる、うん、してる、そう、手込んでる ね、これはね、なんかレコードっぽいんですけど、そう、なんかここに口紅が書いてあるので、おそらくこうリップとか、楽しみですね、はい、どんな感じなのか。せーの、ドン。おお、え、かわいよ、すごい、アリスと白雪姫ですね。ね、うん、怖い、白雪姫で、こっちがアリス、あ、そう、アリス、下までウサギなんです、ほら、あ、本当だ、すごいわかる。ここにね、一応なんかワンダーランドみたいなことが書いてあるんですよ、横に。あ、え、超本じゃん。そう、すごい本型。本、せーの、パカ、じゃじゃーん、え、すごい、かわいい、かわいい、え、ミラーがついてる。本当だ、便利。あ、すごい、しかもミラーの形が違う、こっち四角い、うん、ミサの方あれだね、白雪姫の、あ、そうだ、鏡みたい、鏡よ、鏡みたい、すごい、あったあったすいません、落としちゃいました、すいません、失礼しました。そう、これがついてますね、この筆。本当だ、こっちはね、ついてないの。本当だ、はい、チークかな、この2色が、右の2色がチークだね。チークで、うんうん、こっちがハイライト、ローズシャドウかな、そう、シャドウですね。あとあの小顔的なシェーリングっていうんですか、はい、です、はい、で、こっちがこっちはね、アイシャドウとチークかな。ピンクも多分アイシャドウにも使えるけど、うん、チークにも使えるんじゃないかな、多分このピンクさん。あ、そういうことか、使えそうだよね、なんか、うん、で、周りを囲んでるのがアイシャドウ、アイシャドウ、せーの、ピューン、おお、あー、テイクツ、テイクツ、はい、ではもう一個のこちらの方を開けていきたいと思います。はい、いきますよ、よ、どんな感じ、ヒュッ、おー、これやん、ここにリップや、リップが入ってるんだね。お、ん、出てきた、これって出てる、なんか今、あ、閉じる、すごい、なんか、あー、え、ラッシュオンリー、いや、取れるの、あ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 、口紅だ、そういうことや、すごい、あ、すごい、あ、すごい、え、
すごいなんか深い色、ね、大人色、ね、大人の色、ブドウとかアメリカンチリ的な渋さの色、ね、割と、ね、すごい、これ塗ったらどんな色になるかね。ね、なんかすっごい、なんか普段自分が絶対選ばない色、選ばない、選ばない。305なのかな。305。あ、じゃあカラーなのかな。あ、多分他にもいろんな色があって、この色は305番の。そう、305で。見えてる。そうなの。クリックヒアトゥープレイって書いてあるのよ。あ、じゃあさっきのこれを。収納するときにこの状態にしておいて、そこのクリックヒアってボタンを押すと出てきて口紅として使える。え、すごい遊び心満載。すごい、なんか謎を解いた気持ちになった。ね、かわいい。すごい。かわいい。いや、良いねこれ。え、あとは色味ですね。そうだね。どんな色にあれつけたらなるのか。確かに。え、楽しみ。実際やっていきたいんですけど、はい、私今ベースだけなんですよ、うんうんうん、ほぼすっぴん状態。そうね、うん、私はこっちアイシャドウ、うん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 、の方で顔を作っていって、モモリにはこっちを使って、そう、今チークとか入ってないんですよ、うん、ファンデーションだ。はい、やっていきましょう。やっていきましょう。あ、まずはこちらミサ。はい、これね、この色がすごい気になる。ちょっとこう紫っぽいよね。紫っぽい。他は結構茶色っぽいんだけど、そう、まあいつもの感じなのよ、この色って私。うんうんうん、わかるわかる。使い勝手が一番こういいよね。そうそうそう。まずはこちらですね、こちらの色を、はい、上のホール全体にのせて、のせていきます。余談ですが、今美佐子さんが使っているこの筆、美佐子の家に5年間放置されていて、今日初めて日の目を見た筆になります。やっとね、やっと今日ね使ってもらえてね、本当に良かったね筆。いやもう今日だろうって思ったもんね。今日だろう、この図可愛くない。あ、いいね、すごいなんかね、女子力高い。高いよね、すごい。あ、ここに鏡がついてるので、鏡を見ながら化粧ができるから、なんか本自然とこうなるんだね。そう、やってる時それ文学少女みたいなのこれ。で、今ミサは、一つ目のベースの色、はい、一番薄い色ですね、はい、一番薄い色を塗りました。まだなんかね、うん、ちょっとこう目の周り来ているなぐらい。そうね、まあ、下地塗ったなみたいな。では続いて、うん、こちら2つ目、これはこれは、まあ、さっきよりもちょっと内側、そうね、まぶたの半分とかぐらいかな、うん。あ、でもちゃんとラメ入ってますよね、すごい、キラキラする。あ、うん、いい感じ、色入ったなってわかる、わかる。ここが今塗ったところを使って、うんうん、ここがアイラインっていうか、ラインって、うん、細く引ける、こう目の際とかに流したいところですかね。ではこちら、すごい紫だね。結構乗せちゃったけど。あ、乗るね。え、結構綺麗に乗る。目つぶって、あー、乗ってる乗ってる、うんうんうん、反対すごいね、なんか濃すぎないんだね。でもちゃんと色出るんだね。もっとなんかがっつり紫かなと思ったけど、うんうん、思った。なんかちょっと、だから美佐子よく使うって言ったなって、ちょっと大丈夫かなみたいな。すごい、あ、すごいすごいすごい。え、なんか落ち着いた、うん、感じにもなる。そうね、うん、意外いいじゃん、うんうん、結構好きだなこれ。そうだね、なんか全然派手じゃないね。なんかもうちょっと、しかも他のと一緒でさ、ラメっぽい感じだったから、もっとキラキラするのかなと思ったけど、意外となんか上、なんか落ち着いたキラキラって感じ。そう。最後、うん、アイラインをね、この子で。いつもは多分、いつもね、リキッドのやつ。普通ペンシルのやつってことだよね。ギュってやっちゃうんだけど、ちょっと今日は、ね、うん、これだけで。こういうこと？あー、入ってる入ってる入ってる。あ、いいじゃんいいじゃんいいじゃん、こういうことだ。あ、でもなんかこっちの方がキュッとした、キュッとした、うん、キュッとして、目元伝わるかな、これが。あ、でも、いや、伝わってほしい、うん、でもね、あの動画でちょっとどう映ってるかわかんないんだけど、ね、全然違うよ、実際見るとキュッてした。あ、キュッとしたね、した、うんうん、ちょっと手で、お、手を使っちゃう、キュッキュッ使っちゃう、なじませる感じ。そうそうそう、うん、で開けた時にこう、ちゃんと紫が、あ、あるといいね、うん、あった方がいいかも、うんうん、いいんじゃない。あー、キュッとしてキュッとしてる。さっきまでなんか、あの、のっぺりしてたのに色がついたね。のっぺりしてた。さっきまでベースしかなかったからのっぺりしてたけど、どうでしたろうか。すごい、キュッとしてキュッとして、いいいいいい、すごいじゃん、うん、すごくいいよ。
何なの？ずっと見ちゃう。自分大好きだね。違う、そういうことじゃなくて、あ、すごい乗ったなと思って。あ、でもそうね、そう、鏡がついてるから。でしょ、大きいの。そう、結構ね、ちょうどいい感じだよね。ちょうどいいのよ。顔全体をちゃんと見ることができる。うんうんうん、うん、なんかよくさ、そのアイシャドウだったりとかってするんですよ。目元とかの鏡なんだよね。そう、そう、これぐらいの細いやつなのよ、うん、だから目しか見えないっていう。それが全体を、こう、顔のバランスを全部見えるっていう大きさだから、ちょうどいいね。なんか、鏡持ってこうやってやんなくていいし。あ、そうそうそう、楽だね、これめっちゃいいね。では、はい、目ができたんで、うん、チーク、これピンクと、うん、オレンジの間っぽい、ね、コーラルみたいな色あるじゃん。そうそうそう、それにすごい近いってます、ね、出ました。長年眠っていた私の、いきます。あ、すごい入る。あ、めっちゃ乗ったね。うん、え、すごい。あ、すごい。美佐子にどんどん色がつく。美佐子にどんどん色がつく。すごい、四条美佐子が完成してたるぞ。そうですね。さっきまでね、1.5畳さ、1.5畳、あ、そう、1.5畳さ、1畳だから。何だよ、やが。どうでもいい。いい感じ。なんかいい、うん、いい色。オッケー、四条さんです。お口元が。違う。そうね、試してみましょう。今ね、多分ね、顔の上半分が、ね、色っぽい。でもこれ本当どんな色になると思う？なんか一気に口がすごい濃くなるかもしれないよ、もしかしたら。では行ってみます。開け、読めた扉。あ、え、ほどうどう。あ、でも、あ、なんか想像よりなんかこう深くなってないね。あ、確かに。なんか、あ、落ち着いた赤だね。なんか、ね、え、すごいいい。あ、本当？うん、いい。なんか派手すぎず。あ、本当だ。あ、全然なんかいい感じ。え、なんかめっちゃいい感じだね。え、びっくりした。すごい落ち着いてる。落ち着いてる。うん、え、めっちゃいいじゃん。ファッションいい。壊せ。自分を壊せ。壊したじゃん今。壊。固定概念を壊していった。え、どうしたどうした。どうしたどうした。壊してた今。壊してた今。すごい。いいよ、使ってもらう。あれだね、お家でメイクしてって、あとお直し用のパウダーとこれとか、うんうん、あれば全然いいね。しそみさこが完成した。すごい。すごい。じゃあ白雪姫です。で、ももいさんは今ファンデーションを塗って目元も眉毛もやってて、うん、なのでこちらを使ってまだやっていないハイライトと、チーク、そしてノーズシャドウですね、やっていきたいと思います。ノーズシャドウとかって書いたことある？普段もあんまやんないんですよ。だよね、うん、いや私もさ、ハイライトちょっと入れたりはするけど、うんうんうん、まあ、結構そのノーズシャドウが濃すぎてちょっと怖いじゃないけど、結構ガッツリな方とかもやっぱ見てると、うんうんうん、なんかその下手に手を出せなくて、確かになんか失敗するぐらいならやらないみたいな。確かに、そう、逃げの姿勢、そう、攻めない、逃げの姿勢で生きてきたから。失敗しそう。そうそうそう、ちょっと今回でもね、せっかくなので、うん、こちらを使ってですね、ノーズシャドウ、ノーズ、鼻がね、そこそこ高いと言われて生きてきた人生なので、よりこう、そう、鼻高い2人なんだよ。なんかね、よく言われますね、鼻高いってね。それぞれのこのアイテムに沿った使い方っていうのも実はサイトに載っているんですよ。で、今回これを使ってみるにあたってですね、そのシャドウの入れ方、おー、はいはい、みたいなのが、ね、そう、乗ってるから、うん、その乗せ方が、あの顔の形のタイプですね。私は丸顔なんですよ、丸顔。美佐子は丸顔ではないのかな。なんかね、こうやってやるとね、結構長いの、玉の形っていうか、そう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 、うん、結構なんかこう三角形型って呼ばれる方とか、あ、ね、まあ、四角型とか、うん、まあ、結構人によってその顔の形が違うと。普段は結構あのハイライトを割と T 字に入れがち、うん、T 字とあと顎の下にちょっと入れてます、うんうん、あ、そうなの。基本はそうなの。最近そんな感じでやらせてもらってます。おでこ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 なかなか出さないこの。そうだよね、大丈夫、有料コンテンツ、ね、それはね、月の麦だけだから、はい。さっきはその顔の形って言ったけど、ノーズシャドウに行くと鼻の形に沿って、鼻の形もね、説明が細かく6種類に分けてある。めっちゃ親切だね。親切。このパレットの用途っていうか、こうやってやったらいいよっていうのが書いてあるのはすっごい嬉しい、うん、めちゃくちゃいいですね、うん。じゃあ、ももいさんは鼻が長いでいいのかな。うん、私もそう思った今。鼻が高いというあれはないんだね。
鼻高く見せるためのものだったのノーズシャドウって。一番ピンピカピンのピンピカピンいきたいと思います、うん、ここからシュッと入れていきましょう。ああもうそんなに変わるね。ほんと、うん、そんなえだからそのさラメラメっていうかさ、うんうんうん、キラキラがでも今こことここに一応うん、いやでもほらもうなんかライトでスーッてさ鼻筋が光ってない？目頭の際から鼻の下までかな。ここら辺です。はい。ちょっとじゃあピュッピュッ頑張って。え効果音を入れる手間は省こうかと。あなるほどね。ノーシャドウグレーですね、うん。こっちのちっちゃい方。これが、うん、ノーズシャドウです、ね。うん。いや、もうこっちから見たら変わるんだけど。すごいね、うん、そんなに変わる。だから半分、半分みたいな。半分ほら、あ、ほんとだここ、うん、あ、でもわかる、うん、違うね。あ、鼻キリッとした、うん、鼻キリッとしたしたした。え、すごいキュッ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 顔がキュッて締まるんだね。すごいね、いいね、うん、良い。小顔を先にやろうかな、うん、ほいほいほい。小顔を先に入れて、最後にチーク。チークがせっかくあの2色あるので、オレンジとピンク。確かにこれ左右でちょっと分けてやってみたいと。良いね、はい、さすがシャドウとハイライトとチークの入れ方が書いてあるので、うん、丸顔に沿ってやっていきたいと思います、はい、丸顔がこことこことこの辺に入れるんですね、うん、シェーディング、うん、はい、うん、ここだね。そうだね。ああここ今ここ出てる。今こっち塗って。そうだよね。え違うじゃん。ここなんかスッとスッとスッとした。うん、スッとしてる。小顔効果です。あえすごい。ありがとう。あすごい。シャープなった。なったなったなった。ですね、チーク。うん。はい。こことここです、ね。じゃあ右にこのピンクを。うん。左にオレンジを。うん。入れていきたいと思います。オッケー。あ、すっごい塗るね。なんかちょっとしか残ってないよ。一気にピンクになった。ほんとだ。あー、乗った乗った。乗った。違う、何、オレンジ。オレンジ。あ、オレンジの発色いいな。すごい。いいね。印象違う？うん、あのね。こっちが。こっちピンク。あの、ライブの桃井さん。こっちになんか、街中で会う桃井さん。見たかだそうです。こっちはピンクで、こんな感じ。こっちピンクで、うん、口オレンジ。うん。フォローして。あ、かわいい。あ、良いじゃん。良いですか。うん、これ。え、つけちゃう？私も壊してっちゃう？自分壊しちゃう？クラッシュクラッシュ。あ、かわいい。あ、しっかりだってやるね。うん。すごい。かわいい、なんかアリス感色ついたね、口に、うんうん、すごい。え、そしてそんなになんかね、濃い印象がやっぱりない。ないね、やっぱり、ね、うん、濃くならない。すごい、なんか濃くないんだけどしっかり色ついてる。かわいい。わー、どうですか。かわいいわ、腹立つわ。なんでだよ、なんでだよえ、ちょっと私ちょっとやりたい。やりなよ、やってこ、はい、このせっかくだからね。うん、うん、ここ入れたい。頑張れ頑張れ。チークの下、うん、ここら辺、なんかこの辺の、そうね、そんな感じだね。結構今入れてるけど、あ、でもキュッとした、キュッとした、キュッとした。え、すごい。こっち側も入れるね。うん、入れてこ。痩せたと勘違いしそうだすごい。でも、あ、小顔すごい、キュッとするね。あ、こんなに変わるんだね。すごい。え、これ鼻は？鼻は？ねえねえ、鼻は？楽しんでるじゃん。ねえ、鼻は？鼻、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 鼻はね、私と一緒。楽しいじゃん。もう満喫してるやん。おのおに満喫し始める。始める。すげえ。ここと？あ。あ、すごい。あ、キュッてなんかキュッてするね。する。衝撃。ほら、お互いなんか鼻がキュッとしたね。キュッてして、ここキュッてして。あら、あらあら、まあまあ。あらあらまあまあ。なんかいつもよりもなんか肌が軽い気がするの。
あ、もう塗ってる感ない的な感じ。めっちゃ塗ってますっていう感じがあんまりしない。うん、それがすごい思う。うん、完成です。これね、完成しました。イエーイ。これと2冊とこれで、プラスベースさえあれば1日のメイクがほぼ完成する。普段自分がさ、ファンデーション持って、そう、アイシャドウ持って、すごいよね、チーク持ってとかやってんのがさ、バカみたいになるぐらい、なるぐらい、すごいなんか最低限の最高のものを詰め込みましたみたいな感じ。ということで、今回は台湾の海外通販サイトピンコイさんからご提供いただきましたデリートゥーシャインのコスメを使ってみました。ちなみになんですけども、今ですねキャンペーン中でございまして、今日から3月15日までにデリートゥーシャインのコスメを2000円以上買うと送料無料と。2000円でいいんですか？そう。え、2000円で送料無料？そう。めっちゃ安くないですか？海外から送られてくる送料が無料だから。めちゃくちゃいいじゃないですか。もう実質とかですよ、実質だ、実質だ。ピンコイさんのサイトとデリートゥーシャインさんのサイト、この商品の、リンクも別に貼っておくので、ぜひこちらチェックしてみてください。そして、この動画良かったと思ったらぜひ高評価、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。お願いします。はい、ということで今回はこちらメイク動画初めてでしたが、やってみましたね。やってみましたね。まあ、なんか形にはなったんじゃないですかね。なんかちゃんとそのね、試してみるって大事だなと思いました。痛感した。結構めっちゃいいもん。なんか自分の肌に合うももちろんそうだけど、うん、これを見た時にテンションが上がるっていうのがすごいいいなって私は思って、ずっとテンション上がった。もう最初に見てテンション上がったし、開けてテンション上がったし、使ってもなんかその期待を裏切らない効果みたいな。このアイテム感っていうのも化粧品は大事なんだなって今日ちょっと思った。あのね、アイディアとかもね、可愛いものを押したら出てきてね。ぜひ皆さんもサイトチェックしてみてください。ということで以上、四条美沙子と、はい、ラストクエストの勇者ミスこと桃井美鈴でした。ありがとうございました。ありがとうございます。バイバイ。